こんにちは、川田美穂子です。今回の折り紙は簡単に作れて外国の方との話のきっかけや話題の広がりにも役立つ作品です。作る作品はこれです。こんにちは、僕はおしゃべり魚のパックンだよ。どうぞよろしく。この折り紙はおしゃべり魚以外にもアイデアでいろいろ面白い使い道がありそうで、私もいくつか考えていました。最後にそれをご紹介します。ぜひ折り方を覚えて楽しく活用なさってください。最初に日本語で折ってから英語でやります。折り紙を英語で外国の方に説明するのは難しくはありません。いくつかの表現で十分できます。どんな英語を覚えたらよいかは概要欄に折り紙英語基礎表現のリンクを貼っておきますので、ご参考になさってください。私はこれまで折り紙に慣れていない外国の人たちが20名以上いる場で何度か教えたことがあります。その時に使う説明を日本語でやっています。大勢に教える時は折っている過程で相手の人も自分が正しく折れているかどうか確認できるようにしてあげると教える方も楽だし、間違えた箇所で直してあげられるのでみんな一緒に仕上げることができます。私は外国の方に折り紙を教える時、正方形、長方形、三角形といった図形の表現をよく使います。また日本人には言う必要のない角を合わせてください、折り目をしっかりつけてくださいということも繰り返します。では日本語で折ってみましょう。折り紙には色の面と白い面があります。白い面を上にして半分に折り三角形を作ります。角を合わせます。折り目をしっかりつけます。開きます。もう一つ折り目をつけます。半分に折って角を合わせて折り目をしっかりつけます。開きます。折り目が2本あります。4つの角を中心に折ります。1、折り目をしっかりつけます。2、折り目をしっかりつけます。3、折り目をしっかりつけます。4、折り目をしっかりつけます。裏返します。同様にします。4つの角を中心に折ります。1、2、3、4、裏返します。4つの正方形があります。1つの正方形を半分に折って角を合わせてください。折り目をしっかりつけます。開いてこの三角形を内側に折ります。折り目をしっかりつけます。向かい合った正方形も同様にします。半分に折って開いて三角形を内側に入れます。白い三角形が2つあります。この正方形を半分に折ります。
角を合わせて折り目をしっかりつけます。開きます。この三角形にはポケットがあります。指を入れて三角形を半分に折ります。もう一つの三角形も同様にします。ポケットに手を入れて半分に折ります。最後です。折り目の上に指を置いて半分に折ります。おしゃべり魚の出来上がりです。好きなように目を描いてください。次に英語でやります。 Hello, I'm a special fish because I can speak Japanese. Do you want to learn Japanese from me? Origami paper has a color side and a white side. White side is up. Fold in half. Make a triangle. Match corners. Make a good crease.Open. You'll make another crease. Fold in half. Match corners. Make a good crease. Open. You have two creases. Fold four corners to center. One.Make a good crease. Two. Make a good crease. Three. Make a good crease. Four. Make a good crease. Turn over. Do the same. Fold four corners to center.One, two, three, four. Turn over. You have four squares. Fold one square in half. Match corners.Make a good crease. Open. Fold this triangle inside. Do the same with this square. Fold in half. Open. Fold this triangle inside.You have two white triangles, okay? This is a square. Fold this square in half. Match corners, make a good crease. Open. This triangle has a pocket. Put your finger in the pocket and fold in half.Do the same with the other triangle. Fold in half. The last thing, you have a crease here and here. Put your fingers on the creases. Fold in half. Your talking fish is complete. Draw eyes here.As you like. 最後にこのおしゃべり魚を使った他の使い道をご紹介します。冒頭に外国の人と話すきっかけや話題を広げるのにも役立つと、言いましたが、こんな風に例
えば日本語をいろいろ書いてみる。この折り紙結構いろいろ書く面がありますので、まあ、相手の方がどのくらい日本語を知っているかにもよりますけれど、全く知らなかったら何か文字を書いて、そして相手の方が折った折り紙に相手の方がそれを文字を書いていく、またはこんにちは、ありがとう、さようならといった言葉を書いてあげると、まあ、それを使って日本人と話ができる。日本語を勉強している方だったらひらがなは読めるかもしれないので、ひらがなを書いてあげる。で、相手の方の名前を書いてあげるのもいいかと思うんですね。日本の文字は3種類ありますので、カタカナ、ひらがな、漢字で書いてあげる、まあ、喜ばれると思います。別のアイデアは魚以外のものを書いてみる。例えば赤い折り紙を見てて思ったんですが、何でしょうか。はい、サンタクロースのつもりです。 I have a present for you. Do you want it? It's in my mouth. 口の中にお菓子か何か物を入れてプレゼントすることもできます。小さいお子さんと一緒に作った時は両サイド糊をつけて貼ってあげると形が崩れにくいと思います。で、そしてまあ、これは大きめの折り紙でやりましたけれど、例えばポン、まあ、小さな折り紙でやってもその投げるものによっては入ると思います。これは一人でも複数でも楽しむことができるかと思うので、いろいろルールを作って遊ぶことができます。ということで今回はおしゃべり魚のパックをやっていました。ありがとうございました。